数字にすると本当少ない差なんですけどもね、簡単に考えたらそんなもんなんだけどなと思うけれども、その重みがやっぱ違うんですよね。はい、相手を5安打に抑えたバンデンハークです。今日はノーヒット、三振を取りました。150キロを軽く超える球、まっすぐの速さ、先発のバンデンハークです。153キロ空振り三振を取りました。ワンアウト、三振の数は5つ目です。やっぱり見逃せばボールかなっていうのだけの途中も忘れっていうか、やっぱ頭から離れますよね。そうですか、はい、今度は見逃しの三振を取りました。三振の数6つ目、2アウト。ボール2つからですね、打ってファール、打って前に飛んでしまってボールが、それよりもフォアボールを狙うかというのも、ね、一つのありがあるんですよ ね。この回は3者連続三振です。バンデンハーク素晴らしい投球が続いています。4回を終了して1対0、ソフトバンクリードです。